どうも、なべです。2月15日、多分今日からだと思うんですけど、ついに体験版が配信されました。これでね、モンスターハンターダブルクロスの体験版が配信されました。おめでとうございます。はい、ですね、3月18だっけ19かに発売予定のモンスターハンターダブルクロスの体験版が配信されたということでね。そう、去年だっけ、一昨年か、モンスターハンタークロスをね、発売されてやってました、ずっと。で、今回ダブルクロスということでね、まあ新モンスターだったり、新しい、なんだっけ、スタイル、なんか前ありましたよね、スタイルとか、なんか武士道とかいろいろありましたけど、なんか新しいの追加されたしね、もういろいろと追加要素がいっぱいでございます。で、なんといってもね、知ってる方多いと思うんですけど、ラオシャンロンが出てくるんだよね。確か、セカンド G 以来じゃないかな。モンスターハンターポータブルセカンド G 以来の復活じゃないか。サードとかいなかったもんね。あと全然、うん。懐かしいラオシャンロン。また戦えると思うと、ほんと楽しいわ。うん。ファンとしてはね、マジかと思うぐらい。他にもね、いろいろ復活モンスターとか、ね、覚えたのがベリオロスとかが、あとボルボロスとか、ね。出てきますけど、まあ、詳しくは公式サイトに載ってると思うので、そちらの方を見ていただけたらいいなと思っております。うん。でね、今回体験版なんですけど、3つあって、まあもう3体のモンスターを収容できるんですけど、まず1人は、まあ、ヤンクック、言わせて連れたクック先生でございます。あー、違う、はいはい、クック先生ね。で、次がね、ボルボロス、これが中級編かな、中級者向け。で、上級者向けがね、ベリオロスでございます。で、初級、中級、上級っていうのがあって、うん。ベリオロスが上級者向けで、ボルボロスが中級者向け。初心者が、クック先生。うん。で、選ぶと、まあ、こんな風に武器選べるんですけど、まあ、体剣、太刀、片手剣、双剣、ハンマー、狩猟笛、ランス、ガンランス、スラッシュアックス。これなんだっけ?チャージアックスだっけ?チャージアックス、あとは総中コン、ガンナー、ヘビー、あ、ライトボーガン、ヘビーボーガン、弓、あとオトモアイルね、使います。で、例えばですね、まあ体型選んでみようか。これ選ぶと、ここに、あ、そっか、違うのか。ここにね、スタイル出てくるんですよ。ギルド、ストライカー、エリアル、武士道とかね。で、下にね、ブレイブ、錬金って新しいね、ちょっと見づらいと思うんですけど、新しい、追加されてるわけでございます。さっき一回やったんですけどね、やっぱ面白いね。あ、モンスターハンターは本当面白い。そうと、まあこんな感じでございます。で、今回体験版ね、こういう風に一人で遊ぶのと、近くにいる友達とも遊ぶことができるそうですね。うん。これはもう発売までね、体験版やって待つしかないですね。うん。ということでね、任天堂 eShop の方にて体験版が配信されているそうなのでね、まだね、撮ってない方、ぜひ体験版ダウンロードして、モンスターダブルクロス遊んでみてください。うん。僕もね、ちょっとやりながら発売見ましたいと思います。本日も見ていただいてありがとうございました。じゃあ、もしよろしかったら、評価やコメント、チャンネル登録など、よろしくお願いいたします。それでは。